こんにちは、競馬エイトの横山です。競馬の祭典日本ダービーが先週終わったわけですけど、もう一個ねおかわりあるよということで、今週は安田記念、14頭立てなんですけど、G1 馬がなんと10頭ということでね、非常に豪華なメンバーになりました。非常にね、レース楽しみなんですけど、早速ね関東馬中心に調教を見ていきたいと思います。まずはやはりアーモンドアイですよね。結論から言いますと、非常に今回もいいと思います。まず先週の、木曜日かな、15-15 の調整やりましたけど、その時本当ケロッとした感じで、ね、何もなかったのようにね上がってきて、落ち着きもありましたし、で非常に柔らかみのあるフットワークでしたね。そこから週末に1本やって、今週の保温一気になんですけど、もう4コーナー回ってきてね、直線向いた時にすぐ手前も変わってギア入りましたし、この馬らしいね可動域が広くて、膝を高く上げてね大きな回転で、あっという間に先着と。前回がね正直ね素晴らしく最初切り良かったんですけど、それと比べるとちょっと力みがあるかな、肩の力が入ってるなって感じはありましたけど、それでもね前へ進む力っていうのはやっぱりさすがだなっていうね、推進力はねというところありました。追い切った後もね非常に落ち着いてますし、体もね本当替え馬食いもいいんでしょうね。非常にもうツヤがあって、筋肉も張った状態なんでね、前回レースぶりを見ても分かるとね、ほとんどもうダメージないと思います。はい、今回も力出せる出来です。続きましてグランアレグリア、当初のね復帰予定だった、ビクトリアマイルをね熱発で回避したわけなんですけどね、その分ねしっかり調教を詰めてますね。初時計からね本当2日3日間隔で細かく時計も出せますし、先週講習はね6ハロンからの調教でねしっかり息も作ってます。なおかつ今週はね時計もね2秒近く詰まってね、本当自然体でね出た時計なんで、体調がいいと思います。正直言うとね体は少し細く見えるんですけど、ストライドは大きいですし、柔軟なフットワークっていうのは変わらないんで、85点から90点は上げられる仕上がりだと思います。続いて星雲構成、皆さんご存知の通りこのまま調教は動きます。今週は馬台で11秒9かな、このままらしくねすごく膝を高く上げて、叩きつけるような、ね、力強いフットワークで、11秒9と、気持ちも乗ってる感じありますしね、距離的な問題はありますけど、状態面に関しては問題ないと思います。ダノンキングにですね、ノームコアと今週は合わせました。でこちらが後ろから行ったわけなんですけど、少しちょっと気持ち入りすぎて力みましたね。先週は正直抜け出してからちょっと差し返される感じでね、物足りなさを感じたんですけど、今週は逆にね気持ちが乗りすぎてる感じで、もう4コーナーでね前のノームコアをかわしちゃって、最後はね流す感じで2馬身先着したんですけど、そこのあたりテンションだけだと思います。レースに行って折り合いつけばね、問題ないと思うんですけど、そこら辺はねちょっと気がかりですね。体つきとかねそういう動きのしなやかさっていうんですか、それはあって非常にいいと思います。一方ノームコア、前回はねもやの中での追い切りですけどね、それの時の動きに比べるとねちょっとこじんまり見せますよね。今週はですね舌がはみを越してねちょっと前に進んでいかない感じでしたし、グリップもうまくできてなかったんで少し気配は落ちてるかなっていうのを感じます。ということで5頭関東馬を言ったわけですけど、関西馬もね軽く行っていきたいと思います。まずはアドマイヤーマーズ、ちょっとね今年に入って舌を越す癖が出てきてるんですよね。今週の最終追い切りもそうでした。ただねしっかり乗り込んでるんでね、だいぶ重心が下がって弾むような感じは出てるんですけど、メンタルがどうなのかなっていうところはあります。インディチャンプ、3週連続ね、51秒でと本当バシバシやってますよね。非常にね足元も丈夫になった証拠だと思います。ちょっと前進規制が強くて早めにねギアが上がっちゃってる分ね、ラスト1ハロンはね体
加速ダウンしてるんですけど、それでもね、見た目にはそういうのを感じさせないぐらいね、あのキビキビしたとしたね、あの回転ミスってますし、まあ、何よりね、しっかりやれてるってのがいいですよね。続きまして、バンドギャルド。これはね、穴馬の中では最もお勧めしたいと思います。非常にね、なんか体の張りが良くて、プリプリ感があって、なおかつね、そういう返しというか、バランスというか、蹴りもうまく連動して、しっかり動けてるんで、非常に馬は良くなってるなっての感じます。あとはですね、ダノンプレミアムですか。これはちょっと急ピッチ感ありますね。だいぶね、フォーム沈んでね、あの前足もあの遠くに投げ出すような走り出てきてるんですけど、まだ後ろの走りが弱いかなってところがあります。こんなところですね。以上です。